四代目、大谷智衛門とは、江戸時代後期の歌舞伎役者。屋号は、赤石や、拝名子の友、楽ル。縄文は丸十、かえもは水仙丸。狂言作者の出来島千介の子として、大阪に生まれる。はじめ二代目、大谷智衛門門人となり、大谷福蔵と名乗る。後、大谷一万作、大谷楽ルと名を改めた。 二代目、ともえもんの死後天保二年江戸に下り、その年の11月に、河原崎座で、大谷ともえもんを襲名した。しかしこの時すでに同門の嵐社丸が、大阪で、大谷ともえもんを襲名していたので、上方と江戸で、大谷ともえもんが、同時に出現することになった。以後情報のともえもんが死ぬまでの八年間にわたって、平立が続き、元社丸は、上方ともえもん、 元楽猿は江戸智江門とそれぞれ呼ばれた。今日では襲名が少し早かった上方の智江門を三代目、江戸の智江門を四代目として数えている。東西の舞台に出て安政六年頃まで活躍したが、その後は舞台での名は見えない。門人から幹部俳優にまで出世したが、主壁が悪くしばしば周囲と揉めた。 しかし晩年はそうした性格も丸くなったという。敵役に長次、仇ち電下茶屋、厚夢の足立元右衛門は、ともえ門の元右衛門か、元右衛門のともえ門かと歌われるほどの生涯の当たり役となり、これが今日の型となっている。小二五代目、大谷博次がいる。ありがとうございます。